たらたたたっち向いてほいときでどうも海洋性大腸炎チャンネルです。やいときであんまちょっとふざけてると怒られちゃうんですけど、しらすたのおしらサブチャンネルです。よろしくお願いします。ですね、散々サブチャンネルで大騒ぎしていた腹痛の正体が分かりまして、海洋性大腸炎という、大腸の病気でございますね。指定難病にされている、国から指定難病というものにされている、ものなんですけれども、という病気でしたということが判明しましたことをここにご報告いたします。一応ですね、昨日歌のチャンネル、歌唱力向上委員会という、私一応ボイストレーナーなんで、そのチャンネルの方で、仰々しくというか、大げさに発表させていただいたんで、もし気になる方がいたら、そちら、まず見てから、戻ってきていただけると話がわかるかなと思います。そうなんですよ。で、ちょっとそこではね、語り尽くせなかったこととかはない、あるようなないような感じなんですけど、ちょっと補足というか、みたいなところを、ちょっと今日は興味ある方はぜひ聞いてってくださいよ。よろしくお願いしますよって感じでございます。イェイ。ですね、本当にたくさんの心配の声、そう、なんか普通にさ、コメントとかもめちゃくちゃいつもより来て、DM とかもいっぱい来て、私も同じ病気ですとか、ちょっと似たような病気でクローン病っていうのがね、似てるのか分かんないですけど、ちょっと親戚みたいな症状でクローン病っていうのがあったりとか、私もそうなんですとか、今それで入院してますとか、別の難病なんですけど、今闘病中ですとか、なんか骨折してて入院してますとか、なんかいろんなやっぱなんだろう、日常生活にトラブルを抱えてる人からたくさん連絡をもらって、たくさん他にも心配の声もらって、友達、普通のね、普通の友達、私ワイの普通のプライベート友達からもなんか心配してくる人たくさんいて、本当にありがとう、みんな優しいんだ、本当に。ね、そうなんですよ。テキーラ飲めないってことみたいな。テキーラ飲めないって、テキーラが飲めるかどうかがさ、日常生活の基準のみたいな、ちょっと狂ってる人とかもいるんですけど、私の友達には。そのテキーラ飲めないの今、みたいな。そうなんですよ。で、本当にありがとうございます。ご心配をおかけしました。そして、なんか嬉しいです。僕心配されるのって嬉しいね。なんか嬉しいなって思っちゃう不謹慎ですけど。で、一個だけちょっと否定しておきたいことがあるんですけど、昨日の動画で。私さ、めっちゃ元気だったじゃん、昨日の動画。いやーい、何秒にかかりました、拍手みたいな、感じで、だったのに対して、結構言われたのが、本当は、多分辛いはずで、本当にショックを受けてて、立ち直れないぐらい、なんか苦しいはずなのに、なんか元気に発表してて、偉いみたいな、すごくご心配、想像力を働かせてご心配していただいてる方がたくさんいたんですけれども、本当に申し訳ございません。マジで1ミリも落ち込んでないの。ごめん、狂ってて、頭と血狂っててごめんって感じなんですけど、もうドラえもんみたいだね、これね。腹筋を登るね、これ。で、そうです。症状が辛いのはガチね。症状が辛いのはガチで、症状が出てる時はマジで本当になんか死ぬのから私みたいな気持ちになるんですけど、今症状も一応落ち着いてて、今日ちょっとターリー屋のカレーとか調子乗って食ったらめっちゃお腹痛くなったんですけど、基本的にはもうジムとかも行けるし、ちょっとだったらお酒とかも飲めるし、日常取り戻しつつあるんで、全然めっちゃ元気なわけですよ。し、メンタルもめっちゃ元気。で、なんなら、私ちょっと潰瘍性大腸炎っていう診断が下った瞬間、ちょっとなんか、いやー来たーみたいな気持ちになってて、バカだよね。そうなの。だから元気ですって、全然本当に落ち込んでないの。で、これなんでかっていうと、なんか私の考え方として、人生には適度なハードルは必要だと思ってんだね。必要だし、適度なハードルがあった方がワクワクするタイプなんですよ。最近なかった、ちょっと人生うまくいきすぎてた。私さ、意外とうつ病になったりとか、ちゃんと病院通うタイプのうつ病ね。もううつっぽいわとかっていうよりは、もう本当病院通ってるうつ病になったりとか、アルコール依存症で病院通ったりとか、結構ね、人生の底、それを底とするかわかんないですけど、そこを見てると思ってるんですよ、自分では。っていうタイミングがあったりとか、職を失ってニートだったりとか、意外とね、見えて、そこを見てるんですけど、ここね、やっぱ4年ぐらい YouTube やり始めてからね、ちょっと人生の調子が良すぎて、ありがたいよ、ありがたいけど、ね、ありがたいけど、人生の調子が良すぎてね、ワクワク感みたいなのがちょっと減ってきてたんですよ、人生に対して。あれみたいな、私の人生こんなになんか、いいのスルスルと言って、みたいな。なんかクソつまんねえなとかって、本当ね、感謝できないね、この平和に感謝できないタイプのね、バカな人間なんですけど、わかるよ、自分でも。そうなんです。だから引き寄せたんだと思う、自分で潰瘍性大腸炎というちょうど良いハードルとかって本当に不謹慎だよね。で、一応私のこの潰瘍性大腸炎っていうのは、病理検査な組織を取って、炎症の度合いでいうと中等症っていう分類らしいのね。ちょっと分かってないけど、軽症、中等症、重症ってあるのかな、なんか中等症っていうところで
中等症以上だと、なんか、国のこのなんか、お金のなんか対象になるみたいな、ちょっとなんか勉強不足で分かってないこともいっぱいあるんですけど、これがちゃんと調べていきますわ。っていうような、まあ段階なわけですよ。でただ、本当潰瘍性大腸炎って言っても、本当にこれからもっと悪化するかもしれないし、私、なんかやっぱ入院とか、入院はしてないの、私入院はしてなくて、自宅療養だったんで、入院とかになってさ、大腸全摘の人とかもいるわけじゃないですか。から私が今さ、イエーイとかって言えてるのはまだこのぐらいだからっていう可能性もあるし、これからそうなるかもしれないし、もっと悪化して薬も全然効かなくてとかって未来があるかもしれないんですけど、まあ一旦今のところはそんな起こるか起こらないね。だそんな交通事故に遭うかもしれないみたいなさ、確率なわけですよ。交通事故に遭うかもしれないからって車乗るのやめられないでしょ、みんな。それと一緒、私は、この潰瘍性大腸炎がさ、悪化するかもしれない。とはいえ、人生をやっぱ楽しむことはもう諦められないわけで、一旦今のところはね。ただまあとりあえず今めっちゃ元気だし、こう潰瘍性大腸炎っていうなんかちょっとハードル来た、ワクワクみたいな、そういうメンタルなので、こう強がって元気に動画を撮ったわけではないですというところは、お伝えしておきます。なので、マジで元気です。普通に、ちょっと頭狂ってるんで。で、なんかさ、やっぱ制約と制約っていうさ、考え方があるじゃん。ハンターハンターっていうさ、なんかやっぱ強い制限を受けるほど、強いパワーが出るのね。ハンターハンターの念っていうのは。あとまあ、ハガレンとかもそうよ。ハガレンの錬金術師とかもさ、やっぱ、なんか体全部と引き換えに、なんかお母さんを復活させるとかさ、まあ、これは等価交換ですね。やっぱね、人生っていうのはね、何かしらこう差し出した分だけエネルギーがそこに集まるんだっていう考え方があって、根底には。で、例えば他のことで言うと、まあ、LGBT、これ岡田斗司夫さんがおっしゃってたんですけど、なんかその、LGBT ってあるじゃないですか。私 LGBT の GK ね。LGBT ってさ、もう差別されてきて、まあ、国によっては死刑になったりとかするわけじゃないですか、今でも。同じ、その、まあ、ノンストレートの方、に比べると、まあ、保障されてる人権も違うし、まあ、差別、弾圧、制限があったのね。それをまあ差別と呼ぶかどうかちょっと今いいんですけど、制限があるわけですよ。LGBT であるだけで。で、ただ、だからこそそこにエネルギーが集まるし、文化が生まれるよねっておっしゃってて、岡田斗司夫さんが、うわ、確かにみたいな。なんか LGBT ってさ、やっぱ面白いじゃないですか。まず LGBT だけで面白いわけじゃないと思うんですけど、そういうなんか制限を受けたからこそ、新宿二丁目ってさ、飲み屋の文化が発達したりとか、まあ、ドラッグクイーンとかがそこから生まれた文化なのかちょっとわかんないですけど、ドラッグクイーンだったりとか、なんか、面白い、おねえ文化みたいな感じのおねえ言葉だったりとか、やっぱそういうなんか制限があるからこそ、生まれるエネルギーっていうのがあって、まあ、例えばもうちょっと昔で言うと、ブラックミュージックっていうのはさ、やっぱ黒人というブラックの人たちが、昔は奴隷だったわけですよ。人間じゃなかったわけ。ブラックでも、つい70年前ぐらいまでよ。つい70年、80年前ぐらいまで、黒人というのは人間としてカウントされてなかったわけ。人権がなかったわけ。で、そんな中で生まれた、やっぱブラックミュージックっていう凄まじい音楽があって、なんかそうやってさ、ボカロとかもそうじゃない?やっぱこうネット民みたいな、こうなんか制限がある中で、これちょっとオタクみたいなバカにされてる人たちが生み出すアニメ文化とかボカロ文化とかちょっと違ったらごめんね。けどさ、そういうなんかさ、やっぱ制限があるところにはエネルギーが生まれるんですよ。っていう考え方はすごく好きで、私は。黒人奴隷がいいか悪いかとか、同性婚認められるかどうかとかは、ちょっと、そういう観点で喋ってないからちょっと一旦置いといてね。平等じゃないところにはエネルギーが生まれるなって考え方はちょっと好きで、個人的には。だから、なんか多分本能的にそういうところを探しに行きたいとは思っていて、常に。だからさ、本当に話がごちゃごちゃ飛ぶんですけど、私ね、今こうやって、イェイですとか、おかまです、イェイ、おねえですとかって言ってるけど、大学生ぐらいまでは本当にこの自分のことが大嫌いだと、ゲイであることっていうのが大嫌いで、誰にもバレたくなくて、人にお前おねえっぽくねとかって言われたら、もうなんかもうその死にたくなるみたいな、これ冗談じゃなくてね、死にたくなるみたいなのが大学生ぐらいまではそうだったんですよ。誰にもバレたくないみたいな。で、周りにもさ、誰にも言えなくて、ゲイの友達もいないし、ゲイの知り合いもいないし、やばい、本当に。で、日本で唯一のゲイだと思ってた。もうテレビの向こうとかにはさ、いるのは知ってたけど、身近なところにいなかったから、本当にきつかったのね、そのポイントに関しては。だけど、やっぱね、その時のね、おしらはね、いい歌い手だったんですよ。今のおしらの方が歌上手だと思うんですけど、10年前の大学生の時のおしらの方が、なんて言うんだろうな、やっぱすごいいい歌歌ってて、
やっぱ自分の歌でこう泣いてくれる人がいたりとか、すごいいい顔して、いいオーラを放ってステージに上がってたと思うんですよ。そういう、なんかやっぱりこう自分は、本当ね、中二だと思うけど、特別だと思ってたし、自分は一人ぼっちだと思ってたし、誰にも理解されないと思ってたし、そういうなんか、エネルギーがね、生まれるんですよ、そういうところには。でさ、こうカミングアウトして、やっぱ LGBT ってのもどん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 世界に認められて、世間に認められてたって、で自分がゲイであることとかっていうのが別に何の特別なことでもなくなってきてて、特にこう、この何年、数年間は。やっぱね、エネルギーはなくなってくよね。自分、なんか歌を歌うってさ、こうなんか、すごくこう、エネルギーがいることで、普通の精神でやっぱ歌って歌えないと思う。やっぱなんかちょっと狂ってたりとか、こうなんかすごい制限があったりとか、鬱っぽかったりとか、そういうなんか変なエネルギーがあるところにやっぱりいい歌って生まれると思うし、だそれがねずっとなかったんですよ。こう自分が LGBT ってものじゃなくなっ LGBT じゃなくなったわけじゃないんだけど、こう特別な存在じゃないんだ、別に私普通なんだって思えちゃったから、なんかそっからやっぱりなんか歌に対するこう情熱っていうのが、まあもう好きだけどね、聞くのとかは歌いたいみたいな情熱はないわけよ。何の話っていう感じで、なんかこう制限って確かにさ、潰瘍性大腸炎なんかかかんない方がいいし、難病なんでそんなさ余計なさ日常生活に支障がある病気なんかかかんない方がいいのはもちろんそう、わかるんですけど、頭ではわかるんですけど、まあ一方でこうそういう制限があるからこそ、なんか生まれるエネルギーみたいなものを大切に生きていきたいなって思ってたフェーズなので、すごくこうワクワクしたというかバカだよね、本当にバカだよねって思うんですけどっていう感じで、何の話かもはや自分でも分かんなくなってきたんですけど、まあ元気ですって話です。あの体調はまあ波はあるでしょうけど、心は元気で、今のところなんだろう、自分で受け止められないほどのことではないと思ってるし、ちょうどいい足かせというか、うん、私の念能力をこれから発揮するのにはちょうどいいハードルだったなって思ってますっていうことでした。なのでかわいそうとかはぜひ思わないでいただけて、ああなんかあいつ元気そうにやってんなーぐらいに思ってくれればいいです。ありがとうございます。というわけで、これからも元気に楽しくよろしくお願いしますちなみにね、もう一個爆弾投げるんだ12月もう一個爆弾投げるんだ。これもねネガティブ、これもネガティブなことじゃないから、これはポジティブ、使ってポジティブ寄りなことなんですけど、もう一個爆弾投げるんで楽しみにしてください。ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。